武田といえばね、やっぱこれですね。谷口屋のお揚げ、武田の油揚げですね。宅配なんかではね、よく利用してるんですけど、直接店、来たのはね、久しぶりですね。お中元、お歳暮セールでね、親戚とかにね、宅配でね、送って、あと自分用にもね、注文してね、いただいてるんですけどね。こちらね、レストランもありましてね、中でもね、油揚げ定食食べれますんでね。あとこちら売店ですね。油揚げね、買って帰れます。はい、こちらが入り口ですね。今テラス席はね、暑いからね、誰も利用してないですね。こちらがもう山ですね。本当山の中にあるお店っていう感じで、はい、こちら全体像ですね。はい、以上がね、武田の油揚げ谷川さんのね、お店でした。はい、じゃあね、谷口屋後にいたしましてね、これからね、帰宅の途に着きたいと思います。ここ左ですね。はい、 OK ですね。ここからね、ちょっとね、軽いね、ワイディングになりますね。いやー、本当梅雨とは思えないね。何度も言いますけど、バイクの方はね、前回ね、九頭竜の方行って以来のね、指導をやったんですけどね、もうね、セル一発でしたね。本当これバッテリー長持ちしてます。特にね、バイクの方ね、不具合なくね、走れてますんでね、本当に当たりがね、良かったっていうかね、そのね、どっか不具合のとこ直すためのね、お金とかね、一切かかってないですからね。あとはそろそろね、オイル交換しようかなと思います。まあオイル交換もね、自分でね、
やる予定してるんですけどね。あとリアタイヤの方がね、まだね年内は走れるような感じですんでね、来年ですね、リアタイヤ交換は。フロントの方はね去年ね行っておりますんでね。いやー、トンネル中暗いですね、本当。あとね、トンネルの中湿ってますね。山の中のトンネルってね、本当にね、晴れててもね、路面がね、濡れてることがね、多々ありますからね、バイクがね、汚れちゃうんですね。ひんやりしてます、トンネルの中。涼しいです。結構長いトンネルですね、本当に。左の方がなんか広大な景色で、はい、じゃあね、そういうことでね、今日のね、バイク走り以上となりますね。次はね、またね、海の日ツーリングですかね、多分ね、梅雨明けてね、もう本当に暑いでしょうけど、頑張ってね、走っていこうかなと思っております。はい、それではそういうことでした。